久しぶりのドローン撮影に来ました。画面がブレてるのよ。撮影モードがハイパーラプスになっていたんですよ。実はこの映像はスローで見ています。スマホのパロットアナフィの操作画面です。この動画モードの設定ミスでした。矢印をご覧ください。飛行前の設定の確認を忘れないでね。実際のハイパーラプス動画と動画から写真を撮り、スライドショーにしてみました。それではどうぞお楽しみください。パロットアナフィの写真モードパノラマ360度で撮影すると、このようにスマホで見ることができます。残念ながら YouTube で投稿できないので、スマホの画面で紹介します。どうぞご覧ください。